っちゃい時から男はヒーローであり正義である、で強くなきゃいけない、でまあ何しろ強さに対する憧れが強かったですね。蹴り技のプリンス石川直キック、軸になる選手がいる競技っていうのは盛り上がるですね。主役、この始まる階級で主役になれる選手っていうのが抜けてくると思うんですね。それは石川直キックだと思ってます。俺が作るし俺が開くと思ってます。強さと共にあるもの、それがヒーローの称号。26歳でチャンピオンになって、そこから軽量級の持ってる舞台をずっと作りたかったんですよね。それはやっとたどり着けた、50戦目にしてやっとたどり着けたんで、これメモリアルですよ、50戦目でようやく。誰にでもヒーローになれるチャンスはあると思うんで、ここで一発抜きに出ればかなりいいと思うんですけど。極真中量級の未来、渡辺優斗、それは背負うべき運命。僕は背負ってるつもりはそんなないですけど、やっぱりあんまり変な試合しちゃうと極真大佐と思われてしまうと思うので、絶対それだけはやってはいけないと思う。本当にここで勝つと負けるでは人生が変わるほど違うと思う。本当に人生かけてちょっと絶対勝とうと思います。頑張ります。強くあること、そして勇敢であること。お客さんに感動と夢を与えられる舞台が、階級がライト級だと思うんですよ。今まで日の目を浴びなかった軽量級と、ずっと表舞台があった中量級の逆転、それを俺は狙いたいです。石川直樹 VS 渡辺優斗。